いただきます。グリーングリーンの皆様です。それではよろしくお願いいたします。こんばんは、グリーングリーンです。あ、こんばんは、こんにちはなんですよ。ちょっと突っ込もうかなと思ったんですけど、まだね、お昼の1時ということでずっとあの午前中からの中の方におりますとちょっと時間の感覚が狂っておりまして、もう完全に夜な気分でした、ね、そうですね、そうです、はい、どうしました。改めまして皆様こんにちは、グリーングリーンです。こんにちは。はい、もう昼の感じでいきます。はい、はい、本当に本日は金銭集会の25周年記念ということで、こんな素敵なステージに私たちグリーングリーンを呼んでいただきまして本当にありがとうございます。ありがとうございます。本当に私たちあの長い間ずっとお世話になってきてるんですけれども、はい、あれと思われた方もいらっしゃるかと思いますが、私たちグリーングリーン本当はいつも4人で活動しております。あの喧嘩別れしたとかいうわけではなく、今日だけあの選抜メンバーで参りました。なので今日は3人で、はい、ね、いないから大丈夫です。今日は3人で、楽しくステージ盛り上げていきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。続きましては1曲目にお聴きいただきましたのが、兵庫県の出鑑所武士という民謡をアレンジいたしました出鑑所。
次にお聴きいただきますのが皆さんよくご存知の曲を続けてお聴きいただこうと思いますので、ご存知の方は遠慮なく大きい声で歌っていただいて結構ですので、よろしくお願いいたします。それではふるさと無双花、続けてお聴きください。
はい、ありがとうございました。続いてはですね、また私たちの何と言いますか、民謡じゃなくて今度はハウタをアレンジした曲を聴いていただきたいと思います。ハウタのカッポレという曲は皆さんご存知でしょうか。その曲をグリングリン風にアレンジいたしました。カッポレ21お聴きください。これ21お聞きいただきました。ここでちょっと一人ずつ自己紹介させていただきたいと思います。では、皆様から見て左から、私地図です。よろしくお願いいたします。はい、真ん中千里です。よろしくお願いいたします。はい、舞です。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ちょっとちーちゃんだけちーちゃんっていうコールがあったんですけど。はい、ちょっと講演会の方がえ、独自で持ってらっしゃるんですか。すごいな。はい、まあ、そんなお芝居も挟みつつ、はい、続きまして私たちのオリジナル曲を聴いていただきたいと思います。私たち今までに3枚 CD を出してるんですけれども、次にお聴きいただきます曲がですね、岩手県出身の宮沢賢治さん書いた有名な詩、雨にも負けずという詩がございます。その詩にメロディーをそのままつけて、私たち歌っております。ぜひ歌詞の方に耳を傾けて聴いていただけたらと思います。では聴いてください。雨にも負けず。Joe
CD の方も持ってきておりますので、もしあの気になったよという方がいらっしゃいましたら、あの帰りに声かけていただけたらなと思います、はい。続きましてで 次の曲で、はい、最後の曲となりました、はい。これからの金銭集会のますますのご発展と、はい、ちょっと私難しい言葉日頃使わないですから、ね、使わないから、はい、ご発展とご発展と皆様の幸せを願いまして、最後の一曲歌わせていただきたいと思います。なんで笑ってるの。いや、なんで私こんな感じで言ったんやろうと思って面白くなってしまいました、この曲がですね、私たちのデビューシングルとなっておりまして、はい、もう私たちずっと小さい頃から民謡をやってきたんですけれども、はい、その声をフルに生かした曲となっております、では最後に聴いてください。グリーングリーンで涙草。
本日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。